今度こそはどんなことがあっても勝ち切る、まあ、そういう思いで、おります。去年秋の補欠選挙に続き2回目の参院選に挑む自民党の若林洋平さん、まあ、本当に私の力不足で申し訳なく思っております。参院補選では野党系の山崎慎之助さんとの激しい競り合いの末敗れました。自民党議員の辞職に伴う補欠選挙で自民としては1議席奪われた形です。先月自民党の公認候補に決定しました。党の幹部へ挨拶するなどすでに選挙モードへ突入です。とにかく議席をしっかりと守るというかですね、勝ち取って、早くおいでと言っていただいたので、とにかくがむしゃらに頑張っていい年にしたいなと思っています。今度は絶対に負けられない戦いと位置づけています。一無所属の人間が巨大与党に立ち向かう、皆様方の声援に後押しをされて相手候補を上回ることができました。参院補選で初当選した無所属の山崎慎之助さん、年末の臨時国会終了後早くも街頭に立ち2回目の戦いに備えています。岸田総理の初陣として注目された選挙でしたが、野党や川勝知事からの支援を受けて自民党の若林さんに5万票の差をつけました。この躍進は静岡ショックとも言われ脚光を浴びました。夏の参院選も無所属で臨む姿勢ですが、週刊誌で報じられた女性問題が尾を引きそうです。もう応援することはありません。川勝知事の支援は期待できない上、立憲民主党も支持に難色を示していて、前回選とは状況が異なります。自立してやりなさいという言葉はもともといただいていましたから、7月の大きな戦いがありますから、まずそれを乗り越えられるように全身全霊かけて国政に我が身を捧げていきたいと思っています。3、4、5。現職の平山幸子さん、元キャスターでもある平山さんはこの日話し方教室の講師を務めました。普段から県民との対話を大切にしています。静岡県のですね、首長になるようなところに進んでほしいなというふうに思ってるんですけども、いかがでしょうか。ここから2期目挑戦をして、もう一段ステップアップした状況で皆さんの暮らしとその命を守る政治ということで頑張らせていただきたいなと思ってます。バザーイ！バザーイ！バザーイ！平山さんは2016年旧民進党から出馬し初当選しました。しかし政党政治から離れるため翌年には離党。今回の選挙戦は無所属のまま出馬する意向です。このコロナで苦しんでいる方がいらっしゃる。で、地域の声がやはりまだまだ国に届いていないなというところがあります。これはもう超党派でですね、しっかりと議員、そして地域、国、みんなが連携して前に進めていかなくてはいけないと感じています。去年11月、いち早く出馬表明した共産党の鈴木千佳さんです。多くの若い層や女性の皆さんから激励や応援が寄せられたのが、この間出た参議院補欠選挙での私の実感です。で、この思いに応えるためにも、引き続き公約実現のために頑張りながら参議院選挙を臨みたいと思っています。去年の参院補選を含め参院選への挑戦は4回目を数えます。鈴木さんは原発ゼロやリニア中央新幹線の建設反対などを訴えていく考えです。補欠選挙の顔ぶれに無所属の平山さんが加わることで戦いの構図は一変します。夏の参院選に向けた戦いはすでに始まっています。